面接に行きます。しゅんちゃんおはよう、起きてご飯食べよう。なんか履き違えてるよ、働いてほしいんでしょって。よくそんなこと言えるね。おかえり。どうでした？おはようございます。みつもチャンネルです。今日はですね、朝ちょっと早く起きてるんですけど、寒い。寒いの今日。首飛ばで起きたんですけど、ノリ君が面接に行きます。いろいろね、ウーバーどうなってんですかとか、お問い合わせが多かったので、まあ冬だしね、電車こげないじゃないですか。車を貸さなきゃいけなかった、いろいろ登録しなきゃいけなかったりっていうのがあってっていう以前の問題かもしれないけど、遅くなっちゃってやってなかったんです、ウーバーイーツ。そういう出前的なやつ、今回は、違うね、バイトの面接に行くということで、無事に働くのかというか、面接受かるのか、もうだんだん奥になっちゃうんですよね。冬になると冬眠モードに入ってクマさんになっちゃうので、昨日は眠れなかったのがね、ずっと起きてました。天才すぎないかって、よく今まで来てこれたなっていうぐらいメンタルの持ち主ある意味まあ仕方ないですね、もうそういう風に育っちゃってるから。なので、無事にちょっと見届けたいというか、その保育園をいろいろ早く送らなくちゃいけなかったりするので、私が早く起きる羽目になってます。腹立ちます。我が家を照らすのは母、親、幸せ。もう何も求めません。もう求めたら、一家崩壊しちゃう。求めたら一家崩壊しちゃう。求めないのって場所になる。求めるの禁止。最近全然見てないサザエさん。乾いてるね。オッケー。濡れちゃったからさ、昨日。オッケーだ。オルモチを起こします。おはよう。おはよう、オルトモチちゃん。起きてる？あ、モチも起きてるね。おはよう。ほな、おはよう。来ないの？おはよう。あ、怖い怖い。
面接はどうですか？心境は、うん、で終わりました。よんちゃん起きて、時間よ。ご飯食べよね。ね、かわいい子落ちて、かわいい子落ちて食べたいよ。かわいい、ブニブニ。よんちゃん起きて、よんちゃん、ブニブニ。それ何ですか？それ何ですかね。お兄さん、それ何ですか？うん、あ？よんちゃん、ルーレット頭にすごい押し付けられてる。ゆんちゃん起きて、ほらルーレットの音がうるさい、うるさいよそれ。起きてるよ。ゆんちゃん起きて。言うとポークビッツご飯でいい？あ、okay、
なんじゃこりゃ汚っ。なにこれ、やばすぎるんだけど。今日の心境どうですか。あの気持ちをまず聞きたいですね。気持ちドキドキワクワク。あーにゃだよ。少し緊張してる。まあそりゃそうだよね。どんな人が面接来るんだろうね。どんなお仕事ですか。まあ言わなくてもいいけど。ん？貿易関係だっけ。貿易関係だよね。あれ違った？有益？あ、有益じゃない、輸送？あれ？輸送関係でしたっけ？俺もまだよくちゃんと言えない。あ、そっか、まだよく分かってないけどね。受かるといいね。週に何回ぐらいやる予定なの？え？週に1、2回？お、3、4回！お、やるね。いける？大丈夫？あんまり無理しないようにね。無理してほしいでしょ。無理してほしいでしょ、なんて私一言も言ってないよ。何でしょ？ん？ん？何、働かない方がいいって言ってほしいの？いや、そんなことない。何、働いて、ねえ、なんか履き違えてるよ。働いてほしいんでしょって。あんた、よくそんなこと言えるね。何で、どういうことさ、意味わかんないの。しないで、ね、大丈夫？いや一応言うじゃん。だってまたさ、またもう嫌になっちゃいました。でまたさ、病気になったら支える側のミニモンだから無理しないでねっての当たり前じゃん。それはすごもっともな意見でしょ。何言ってんのこの人。無理はしないでねって。それでまた低中がとか言われたら本当にマジもうあれだからね、ぶっころりだからね。だから管理してよ、自分で。メンタル自分繊細なんだから、もうさ、意識してよ。俺はメンタルがガラスのハートなんだって言って。面接官に。僕はガラスのハートです。いじめてないって、私がいじめられてるのは私だよ。そうやって働けって、働けって言うんでしょって、よく言えるよね、逆にさ。逆にさ、じゃあ、いいよ。自分じゃん、働けって。いやもうやだ、そんなインタビューしたかったわけじゃないのに。じゃあどう言ってほしいのさ。だからじゃあ聞いてんじゃん、だから無理しないでねって言ったんじゃん。したらさ、どうせ働けって言うんでしょって、無理しないでねって、私からさ優しい声をさ、いや無理しないでねって、いや無理しないでねって。そうだね。ムカつく。なんでミッキーの真似すんの。ミッキーじゃん。ディズニーランドでも行っとけ。頑張ってねって、だから無理しないで頑張ってねって、自分のペースでねっていつも言ってるけど、無理するからさ、だから無理しないでねって言ってんの。本当に無理しすぎてる傾向、私からしたら無理してるようには見えないけど、無理してるんでしょ多分。無理しないだったらもっと休ませるんだって言うんだったら、休み、いや、だったら週に1、2回でもいいよって言ってるんじゃん。3、4回大丈夫って気にしてるんじゃん。なんで気にしてるんだよ。いらっしゃい、頑張ってね。無理しないでね、あんまりね。バイバイ。面接一緒に行くんだ。誰と面接官。好きに行くみたいじゃんそれ。面接っぽくないから。え、面接っぽくない。好き、はい。おかえり。どうでした。え、どうでした。おかえり、うん、早いですね、随分。本当に面接行ったの。うん、本当？行ったのも行った。燃える。ああ燃える。危ない。どうですか？体調は？うん、大丈夫そうでした。楽しそうだよ。え？楽しくないよ。今ゲーム実況の編集して楽しんでんだよ、ママ。楽しいよゲーム実況の編集。みんな見てねゲーム実況ね。楽しいよ。うん。
ダメだった。え？ダメだった。いや、来週から。本当に。無理しないでね。どうなるの？来週から旅立っちゃうの？行っちゃうの？パパ貿易に、貿易関係の仕事に。貿易関係の仕事行っちゃうんですか？うん、いや違うよ、貿易だよ。うん、貿易関係頑張ってね、無理しないでね。後でじっくり話してあげるから頑張ってね。